今度こそ消えちゃったんだ。下から拭かなきゃダメだ。上から拭いたら消えちゃう。
はみ出している。ああ、焦げつきそうだなこれ。ご飯見てみます。炊けてるかな。硬そうだな。塩鮭が焼けました。とご飯できました。美味しいよ。いきます。結構
で全く自分の顔見えないけど。